ただいま。あ、カメラに言うの忘れてた。おはよう。家の近くにめちゃくちゃ美味しいベーグル屋さんがあって、今日ピラティス終わったら久々に食べたいなと思って、そしたら焼きたてがちょうど出てきたので、今日は朝ごはんベーグルです。塩あんが焼きたてでした。ローソンでコーヒーも買ってきた。うわー、焼きたて熱々。いただきます。うん、あっくここのベーグル屋さん神。ここのベーグル屋さん美味しすぎてやばいです。ハマる。朝行くとやっぱ焼きたてが出てくるんで、なんか美味しいですね。ピラティス行くとなんか一日の始まりがすごく調子よくて、めっちゃ目覚めるし、なんか今日も一日頑張ろうみたいな感じになるので、なんか大体いつもこう、私ビログ撮るとき金曜日撮ることがなんとか多いんですけど、基本金曜日にいつもピラティスには通ってます。まあ今日は本当に何気ない一日の様子を適当にゆるーく撮ろうと思います。ちょっとねベーグル食べてお腹満たしてシャワー浴びたいと思います。これトマトとバジルとチェダーのベーグルなんですけど、やばいんだけどめっちゃ美味しい。なんか一回編集し始めるとね止まらなくてずっとやっちゃうんですけど、ちょっと汗そういえば帰ってたので一回シャワー浴びたいと思います。実はゼオスキンをしていて、今皮がねこうやってむけてるの見えるかな、首とかちょっともむけちゃったりとかして、結構シワが出てきたりニキビとかがちょっと吹き出物が今出てきて、 A 反応って言われるものが出てきてて、今週に1回ぐらいのペースで皮がこうベロッと毎週毎週むけている状態なので、またここからより肌がね綺麗になってくるんじゃないかなと思います。この間ねシミ取りのレーザーとかもやったので、まあ、そこももっとより、このゼオスキンによって綺麗になるんじゃないかなと思います。今日はずっと一日中すっぴんで過ごすかなとは思うんですけど、ツイッターシャワー浴びてきます。お風呂から上がってきました。もうねお風呂入ってる時にねどんどん皮がベロベロベロってむけてくるんですけど、なんか今中途半端にねむけてる感じで、やっぱお風呂上がりはそしてカピッカピになります、いつも。ただ今朝は基本的にゼオスキン自体は使ってなくて、基本朝はエンビロンを使ってます。今ねまつげ美容液もいろいろ試してて、ほんといろんなやつ使ってるんですけど、アンファーを基本朝は塗ってます。毛先に松井く頑張ろうと思って、アイクリームはゼオスキンのやつつけてます。であとよく質問いただくんですけど、ゼオスキン中で顔向けたりとかしてて顔がカピカピの時にどんな日焼け止めがいいですかって聞かれるんですけど、私はもう去年からずっと、これもドクターズコスメなんですけど、レビジョンスキンケアのマルチプロテクション UV を使ってます。価格ね 5,6,000円ぐらいするのでちょっと高いんですけど、私はねこの日焼け止めが一番好きです。しっとりしてて保湿力が結構高いです。全然カピカピしなくてお気に入りです。特にね秋冬におすすめです。ていうかやばい、もうそろそろほんと早く家を出ないといけない。今日は日焼け止めと眉毛とリップだけのせてもう出ようと思います。やばい、マジ急がないと。今からいつも私が通っている聖子メディカルビューティークリニックに行ってきます。とあるやつを体験させていただくので超楽しみです。ありがとうございます。はい、意外と大丈夫でした。あと残り2週間で
あと3回通うので変化が楽しみです。帰ってきました。もう気づいたら3時なんですけど、お昼ご飯食べたいと思います。オートミールを 30g、 まずはトマト缶を、半分私は入れます。次はサバ缶の水煮ですね。これね、タンパク質が 28.1 入ってて、脂質が 8.0、 炭水化物が0で、カロリーが184kcal で、結構ね水煮は低くてタンパク質豊富で、これは今通ってるパーソナルジムの先生に教えていただきました。火にかけて崩していきながら、煮立ってきたら醤油大さじ1杯で、白だしを 1.5 だそうです。煮立ってきたオートミールを 30g 加えます。うわ、結構すごい量だ。じゃーん、できました。トマトサバオートミールリゾットとベビーリーフサラダもあったので食べようと思います。先生はね、チーズも入れたら美味しいよって教えてくださったんですけど、チーズがなかったので私ちょっと粉チーズかけてみました。うん、これめっちゃ美味しい。サバ缶ってカロリーもそんなに高くないし、タンパク質は豊富だからめっちゃいい。これ毎日食べれるわ。しかもなんかあんまりオートミールっぽくないから、オートミール苦手な人でもこれ全然食べれる。なら出る。あ、出るって言った。今から家に帰ってご飯タイム。